ごめん、くしゃみ出た。よだれ出ちゃった。はい。出ますけど。なんかこんな家とかいない。くしゃみするよ。あれ、冷静もそもそも。はい。敵のボットやってる。拙者もいる。了解。くしゃみ。いや、それはいい方向。ナイス。はい。それやばいわ。言い方。いや花粉紹介。せや。文句ある。なんか文句あるかい。ちょっと携帯の充電器取ってくる。